味見で、ここ。味見ください。左の方お願いします。要换单能跟我说。马上お願いします。はい、ここ。都第一次来台湾。台湾に来るのは初めてですか？力喋ればいいですか？はい、初めてです。第一次。另外一位。私も初めてです。国外也是第一次。那有想说来台湾，你们最想去的地方？台湾で一番行きたいなと思うところはありますか？行きたいところ。夜市行ってみたいです。那也是。夜市とあとなんだっけ、千と千尋のモデルになったところがあるって聞いたんですけど、そこに行ってみたいなって思ってます。小你也是呢，还有那个声音上去的那个9份是不是？9分、9分、9分。那也想聊一下，因为有一位好像是原本是幼稚园老师，那他就是转行做这个，就是幼稚園の先生をやられていた。はい。どうして AV デビューしようと思った？私は子供がすごい大好きだったんですけど、お昼なのであれなんですけど、エッチなことがすごく好きで、やっぱそのもどかしさに葛藤して自らSOD に応募したら受かって、こういう形で皆様の前に立つことができました。ありがとうございます。他本来幼稚园老师他很喜欢小朋友，但是他又觉得说，他说虽然现在是中午这样讲不好不好，但是因为他很喜欢做这件事情，所以他就应征就是 SOD 的女优，然后就很幸运今天有机会可以站在大家面前这样子。那两位可不可以？可以。那可以问一下两位，就是有没有比较喜欢的姿势？好きなタイ？好きなセックスはちょっと多いなぐらいが好きで、正常位が好きです。那喜欢就是正常的传教士，大家喜欢比较强烈一点，喜欢强烈一点的。首絞めの正常位が松葉崩しが好きです。わかるかな、みんな松葉崩し。こういうやつです。有合理吗？刚刚那个喜欢的是勒脖子的建肠位啊，好，另外一个什么？要当场示范一下。なんか女の人が片足上げて相手の肩にかけて，女生把单只脚就是举高，然后用在那个男生脚，就单脚用那个火车便当那种。OK。